はいどうも中井人です。今回は3月1日にサービス開始した新作ゲーム Wave 波乗りボーイズについてです。今回なぜこのゲームを取り上げるのかと言いますと、ものすごい速さでサービス終了したからです。ゲームをプレイできた時間はなんと3日間しかなく、光の速さで終了ということで、これはすごい。人知れず数日で終わるゲームというのは今までもありましたし、僕のチャンネルでも紹介したことがあります。あれは著作権的な問題でしたね。しかし今回はそういうのじゃないんですよ。中国のパクリゲーとかではなく、日本のアニメとゲームのメディアミックスプロジェクトですよ。アニメ原作がありつつゲームを出すっていう形ですね。本当にありふれた真っ当なキャラゲーがそんな速さでサービス終了するというのは前代未聞レベルです。こういうケースは珍しいですね。というわけで今回はこのゲームがどういうゲームで、なぜこの速さで終わってしまったのかということを解説していきますので、最後まで聞いていただけると非常に嬉しいです。それでは行ってみましょう。さて、まずは、ウェーブ、サーフィンやっぺという作品についてなんですが、最近よくあるアニメとゲームに加えて、いろいろな商品展開をする、メイジスさんによるメディアミックスプロジェクトです。メイジスという企業は、ドラッグエウォークとか、白猫プロジェクトなので有名な、コロプラさんの子会社ですね。このプロジェクト自体は結構前からありまして、2018年から始まっているプロジェクトです。そのプロジェクトの発表ですが、前野智明はじめ、豪華声優陣が出演するサーフィンをテーマにした最新プロジェクト、ウェーブを、2018年10月20日、東京六本木の2個終わりで発表しましたということで、プロジェクトの発表は2018年の10月ですと。この発表会で Wave のテーマ曲 Ride the Wave を公開しました。11月には Wave オリジナルグッズの販売、出演声優8名全員が登場するミニドラマ Take Off を収録した CD をなんと無料配布しており、さらに2018年12月には前野智明と小笠原仁の Wave ブリリアントタイムということで、2018年からラジオ放送も始まってます。つまり結構長いことやってる企画なんですね。アニメの方は2020年10月に劇場版が3部作ありまして、2021年1月からテレビで放送開始しました。ストーリーとしてはサーフィンをするイケメンな少年たちの話です。そしてそこからゲーム版ウェーブ波乗りボーイズになるわけですね。このお話のあらすじとしては、海の上では自由になることができるといった1年間に海岸を洗い続ける大きな波のある茨城県大洗町人たちの主人公稲岡正樹は転校生であり王子であるかのような秋月少年であった。2人は1枚の板を挟み地球を退治していくといったサーフィンという究極的なスポーツを知った少年たちは波乗りの魅力へと取りつかれ、終わりのないストーリーが幕を開けようとするとなります。がっつり女性向けのコンテンツで、豪華声優陣によるテーマソング CD やらユニットソング CD やらも出てます。やっぱこういったメディアミックス展開で歌というのは欠かせないですよね。最近大当たりしたウマ娘もウイニングライブをつけることで声優陣の歌とかライブとか、そういったところでも稼げるようになるという、そういうコンテンツになってますから、まあ、メディアミックスというのはアニメの影響力を使っていろんな商品をマルチに展開していくことで相乗効果が働いて人気になるという、そういった趣旨なんだと思います。そんな中ゲームが配信されたんですが、あえなく終了となってしまったわけですね。一体なぜそんなことになったんでしょうか。さて、ウェーブ波乗りボーイズ、通称ナミボなんですが、2021年1月に事前登録キャンペーンを開始、最終的に事前登録は3万人になったようです。この画像を見る感じ、5万人くらいが目標だったということでしょうか。そして3月にサービス開始されました。ゲームの基本情報をご紹介しますと、ジャンル、サーファー育成ゲームアプリ、運営会社、株式会社テクロスということで、普通のキャラもののスマホゲーですね。ゲーム内のメインストーリーモードでは、ストーリーパートと、このようなミニゲームパートがあり、高得点を狙うというゲームです。さて、この一見面白そうでもないか、一見普通のね、よくある量産型キャラゲーのわけですが、なぜこのスピードでサービス終了したのか、時系列順に見ていきましょう。このアプリ配信開始当初から様々な問題点がありました。どのようなものがあったのか、公式ツイッターのリプライを見てみましょう。3月2日と3月3日のリプライになります。起動した後アプリをスタートできません。もう何時間もずっとスタートできず困ってます。他にも暗転画面のまま進めない人もいるとか、具合でしょうか。イベント中ですし楽しみにしていてやっと始まったところですのでお願いします。何度タップしても進みません。もう丸1日ずっとこの調子でアプリをできていません。せっかく楽しみにしていたのにすごく残念です。対応策よろしくお願いします。ということで、アプリがまともにできないという不具合があったようですね。さらに Android 版にてイベントが来ていません、対応お願いします。というわけでね、この時なぜかバレンタインイベントがあったようなんですよ。もともともっと早く出す予定だったんだろうなという気はしましたね。以上3件のリプライを紹介したんですが、3月2日と3月3日のツイートに対するリプライ、この3件しかありませんでした。いかに注目されてないゲームかということが起こりますね。そしてこのリプライされている元の公式ツイートにかなり問題がありました。汚職のお詫びと訂正のお知らせ。各アプリストアテキストとアプリ内のリソースダウンロード画面において、一部キャラ名
キャスト様のお名前が誤って記載されております。謹んでお詫び申し上げ、鬼訂正いたします。というわけで、まあ、こんな感じで、がっつり名前のミスがあったようですね。まあ、人間ですからね、ミスくらいはあるんですが、まあ、公式が声優さんとかキャラの名前間違えるっていうのは、ちょっとやばいんで、あんま見たことないですよね。まあ、普通の人がキャラの名前間違えても、ああ、そうなんだで済むんですが、公式は作品を売ってる側ですからね、ユーザーにお詫びするっていうのもありますが、版権元、今回ならテクロスさんが間違えたんであれば、メイデスさんにもお詫びを入れなければならないと。で、間違えた担当者は上司に怒られるし、で、上司はさらに上の人とか、取引先に怒られるっていうね、なかなか大変なわけですよ。なので、ゲームの中でキャラクター名を間違えるっていうのは、本当にない話なんですよね。まあ、いろんな人がチェックするでしょうし、ただ今回それが通ってしまってリリースされたのは、人員不足とか、単純にキャラの名前にそこまで興味なかったのか、まあ、そのあたりだと思います。この時点で制作サイドからの愛はあまり感じられないんですが、こっからさらに話がおかしくなります。3月4日13時よりゲーム内データ調整のためメンテナンスを実施します。ゲームデータ破損の危険性があるため、メンテナンス開始直前にはゲームへのアクセスをお控えください。メンテナンス終了時刻は未定となっています。ということで、公式からメンテナンスの発表があります。不具合が多数出ているので、妥当なメンテナンスですよね。サービス開始当初、すぐにメンテナンスがあるというのは珍しくないことで、これ自体には特に問題は感じられなかったんですが、まずこのメンテナンスがあった3月4日、ユーザーからのリアクションは、なんとほぼゼロでした。まともな日本語のリアクションはこちら。データ破損の危険性デリケートやねーという、ゼルラン情報をまとめているゲーマイさんからの一言のみでした。そして公式ツイートには、メンテナンス終了時刻は未定とありました。なんとこれが未定のまま3月4日が終わってしまったんですね。これはちょっとおかしいぞということで、3月5日になり、ユーザーがようやくざわつき始めます。無言で1日以上のメンテは怖い。多めに見た、大体の時間を教えてほしい。それで伸びるならここでお知らせしてくればいいし、無言で8時間以上もメンテって、ということで、無言で長時間メンテが始まったこともあり、若干のざわつきがありますね。ちなみにこのあたりでラジオ放送があり、来週はホワイトデイイベントがあるという情報が発信されたようです。そして3月6日になってもまだ告知はありません。大変そうですが、メンテ頑張ってください。楽しみに待ってます。大変だと思いますが、無理せずにずっと待ちします。心配するユーザーも多い中、このようにね、温かい言葉をかけるユーザーも多かったです。そして月日は経ち、3月10日、1週間が経過しました。まだ告知はありません。大丈夫でしょうか？明日の13時で1週間が経過します。お忙しいと存じますが、一度状況をご報告いただけると幸いです。よろしくお願いします。お疲れ様です。今まで待ちましたが、そろそろ限界です。今アプリ削除して、時期を見てまたダウンロードしますね。声が届いてないわけでもないと思いますが、1週間のメンテというのはアプリでも正直聞いたことがなく、メンテ明け、未定と言ってるなら良ししようという風潮なのが、仕事としてどうなのかなと思います。メンテしてる方からしたら、せかすなでしょうが、例えばもう少し時間かかるとかアナウンスを、ということで、さすがに1週間の無言長期メンテというただならぬ状態に、ユーザーも何かを察し始めます。そして3月15日、ようやく運営からの告知があります。よかったですね。これでユーザーも不安から解放されますよ。この内容は、ウェーブ波乗り防御率メンテナンス継続のお知らせ。3月4日より実施中のメンテナンスについて、より安定したサービスご提供のためのシステム調査及びメンテナンスを延長させていただくこととなりました。長期にわたってプレイ不可能な状況、またお知らせが遅くなりましたことを深くお詫び申し上げます。具体的なメンテナンス終了タイミングや今後の展開スケジュールにつきましては、追ってお知らせいたしますので、今しばらくお待ちいただけますと幸いです。ということで、3月15日、ようやくメンテ終了かと思いきや、実際の内容は、長期間無言だったことに対する謝罪と、まだまだメンテナンスは続くんじゃぞというお知らせで、割と絶望的な状況でした。しかし、無言状態からの解放は、一歩前進ですよね。リプライ欄を見てみると、やっとツイート来て安心しました。まだできないのお悲しいけど、なくなってほしくないから、頑張ってください。了解しました。お知らせ、ありがとうございます。アプリを経営するって、とっても難しいことだと思います。ウェーブ大好き、大好き太郎なので、いつまでも待ってますよ。メンテナンスお疲れ様です。引き続き、頑張ってください。お知らせありがとうございます。やっと通知が来て、泣きそうになりました。待ち続けます。頑張ってください。こんな感じの、嬉しさのあまり泣きそうになるなどといったツイートが、10件以上ついていました。さて、このゲームのメンテナンス進捗や、今後のスケジュールは、追ってお知らせするということなんですが、追ってなんとかをしますよっていう、この追ってについてですね。要は、後から連絡するんで、まあ、ちょっと待ってくださいね、みたいな話ですよね。この追ってっていうのは、まあ、僕の解釈では、まあ、近々というか、長くても3日、よほどでも1週間以内には連絡しますといった感じですかね。まあ、正直3日以上かかるんであれば、僕だったら、まあ、1週間以内にはといった表現にしそうですけども、なので、当日とか次の日、長くても数日中には連絡があるだろうと思われた続報なんですが、僕は立ちますけど、それからの報告は定期的にツイートしろっつってんだろ。こちら、3月24日のツイートです。そう、また運営が失神してしまったんです。さすがにここまでぐだると、ユーザーも興味を失うのか、前回のメンテナンスのツイートほどリアクションはありませんでした。そして4月6日、そろそろみんながこのアプリの頃を完全に忘れ去った頃、このような続報が公式から出たんです。重要、ウェーブ波乗りボーイズ、サービス終了のお知らせ。ゲームアプリ、ウェーブ波乗りボーイズを応援いただき、誠にありがとうございます。プレイを楽しみにしていただいている皆様、
様に大切なお知らせがございます。誠に勝手ながら2021年4月6日をもちましてサービスを終了させていただくこととなりました。これまで応援いただきましたファンの皆様に突然のお知らせとなってしまいましたこと深くお詫び申し上げます。ということでまさかのサービス終了。サービス終了理由はより良いサービスの提供を目標に目指しゲームシステムの改修など鋭意努力をいたしましたが今後お客様にご満足いただけるサービスの提供が困難という結論に至りサービスの終了を決定いたしましたとのことです。クソゲーすぎてどうにもならなかったということでしょうね。ユーザーの反応を見るとずっとメンテナンスだけが続いてやっと不具合解消のお知らせかと思ったらサービス終了のお知らせ。せっかく面白そうなアプリでこれからの展開に期待してたんだな。3日で終わりってこんなの初めてだわ。てかなぜに？ずっと待ってたんだけどな。私たちがプレイできたの1週間もないのに終了とか舐めてるんですか？ずっと待ってたのにインフォも遅いし挙句の果て終了とかファンの気持ちを踏みにじってるのと同然ですけど悲しみと怒りって感じですね。ちなみにこの4月6日なんですが、5月2日に千葉県文化会館で行われるスペシャルイベントのチケット先行受付が開始した日になります。非常にタイミングが悪い。そしてこのゲーム4月7日から無料版を期間限定で開始しました。ちなみにこの期間限定いつまでなのか調べても分かりませんでした。まあこれも未定でしょうね。そんなわけでこのゲーム開始4日目の時点で長期免停突入、そのまま37日目の時点でサービス終了ということで3日間しか遊べなかったとして今年最短のサービス終了ゲームとなりました。基本的にスマホゲームのサービス終了は短くても半年か1年とされています。なぜかと言いますと例えばサーバーの契約が1年契約だったりとか、まあ、あまりに早すぎるサービス終了は企業としての信頼を大きく損なってしまうので通常のパターンとしてはサービス終了が決まっていたとしても何ヶ月かダラダラ無気力にやり過ごしてできるだけ金をかけないようなイベントとか虚無期間を作りユーザーがあこのゲーム終わるなってことを察した頃に終了告知をしてその1ヶ月か2ヶ月後ぐらいに終了します。なので短くても半年とか1年くらいは運営されるわけですね。なのでよほどの事情がないと数日で終了とはならないわけですよ。過去の事例から言っても数日で終了パターンは、まあ、そもそも公開してはいけないような盗作系のゲームであることが多いです。ではなぜメディアミックスプロジェクトのキャラゲーが終了したんでしょうか。このゲームプレイしてみたんですが、その感想としてはあまりにもひどすぎるクソゲーというところでした。もともとこの作品に興味があるとかないとかではなく、そもそもまともなアプリとしてゲームとして成り立っていません。 Google プレイの評価は 2.2 で相当低めでした。そもそも38件しかレビューがないんですけどね。一つ目の悪い点としてはひたすら重いところです。フリーズもしますし、フリーズかと疑うような長時間の内部ロードが起きます。重たい現象としてはタイトル画面をタッチしてもゲームが始まらないことがあるとか、真っ暗な画面でひたすら待たされることがあるとか、ミニゲームが始まる前の編成画面でキャラクターアイコンが非同期でロードされている状態が終わらずボタンを押してもゲームが開始しないとか、ガチャを引いた時に外枠だけ表示されて後ろのレイヤーのイラストが表示されて待たされるとか、ガチャとガチャの合間の真っ白の空白の時間が妙に長いとか、このような現象が多々あります。一番やばいところはフリーズなのかロードしてるのか初見では判断しづらいところです。ローディングみたいな感じのアイコンも出てこないので、フリーズしてるのかと思いきや1分くらい待つと次に行けたりします。これは無料版だからそうなのかなと思ったんですが、サービスが開始されていた3日間の不具合報告を見ると、まあ概ね同じような現象が起こってました。まあこの無料版遊べたもんじゃなかったんですが、まあ、バグでプレイ不可になってたゲームなんで、もしかしたらひどい状態だったかもしれません。でさらに公式ホームページすら重く、この動画の原稿を書くときに公式ホームページの情報を見て参考にしようと思ったんですが、あまりに重たくてはかどりませんでした。1ページ開くのに30秒くらいかかりましたね。ここまでひどいものは今まで触ったことがなく、本物のクソアプリだなと思いました。2つ目の悪い点としては単純にゲームとしてつまらないところです。本当にテストプレイしたのかどうかすら疑わしいです。まずキャラクターが手抜きの使い回しです。原作ありきのゲームなんでキャラクター数少ないってのはしょうがないんですけども、顔を差し替えただけとか服を差し替えただけとか、そんなものでガチャのバリエーションつけてきます。しかもガチャを引いた時に動きとかボイスとかもないです。ガチャ演出も銀色とか金色ののっぺらぼうサーファーがサーフィンをするっていうワクワクもドキドキも特にないですね。そしてメインストーリーにあるサーフィンのミニゲームなんですが、これもまた地獄です。ゲーム自体は目押しでタップする何の変哲もないものなんですが、スキルが発動すると視界をジャックしてきます。目押しゲームでボタンを押す位置すらバラバラなのに画面を見づらくすることで難易度を上げてきます。これはどうしようもないクソゲーだなと思いましたね。なぜこんなことをしたんでしょうか。せめて演出中はゲーム内の時間を止めてほしかったですね。まあそんな技術力も工数もなかったんでしょうけど。さて、なぜここまでニッチもサッチもどうにもならないクソゲーが生まれてしまったのかについてですが、この原因の一つとして名実の買収があるのではないかと噂されています。どういうことかと言いますと、このプロジェクト自体は2018年から始まっています。そしてアプリなんですが、まあ、2021年3月に開始ですよね。ってことは開発開始は2019年年末ぐらいなんじゃないですかね。このご時世ですから1年以上はかかっていると思います。そしてコロプラが名実を買ったと発表したのは2020年の3月30日です。ですのでおそらく開発期間が被っており、途中で担当者が変わ
わったとかいなくなったとか、人事の整理があったとか、人員削減があったとか、なんかいろいろあってぐちゃぐちゃになったんじゃないかなと、そういったことが考えられるわけですね。実際アプリの運営会社になっているのはテクロスで、コロプラもメイディスも全くタッチしてる気配がないですから、ほぼほぼ損切りのような形になったんじゃないかと思いました。ということで、ウェーブ波乗りボーイズなんですが、社会の荒波に飲み込まれてしまった悲しきゲームだなと思いました。もともとアニメで描かれてなかった部分をゲームでやるという話だったんで、これにはね、がっかりしたファンは多いと思います。ゲームは終了してしまいましたが、ウェーブというコンテンツ自体はまだ終わってませんので、頑張ってほしいなと思いました。チャンネル登録するかどうかはお任せしますので、よろしければもう一本、中井戸の動画を見ていただけると非常に嬉しいです。ラジオチャンネル、ゲーム実況チャンネルもございますので、概要欄からご覧ください。以上、中井戸でした。今後ともよろしく。